回、ね、向こう嫌やろうな。いや、だし、こっちが急にやるとかって言って。森下さんがぶつけてきてる。森下が、あ、森下がじゃあ。ぶつけてきてるかもしれない。森下も。本当に。違う違う、オンエア前にやってんでしょ。そうなの、そうそう。今日の23時オンエアとかだから、9時から2時間やって、それではご覧くださいで終わるんじゃない多分。あ、そういうことか。いつもそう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 。で、誘導みたいな感じで。R1 もやってた？ R1 俺撮りたかった。じゃあ、今日グランドスラムもやろう。うわぁ。R1 撮りたかった。じゃあグランドスラムを録画したい。演芸グランドスラム。出てみろよ。じゃあ出てみろ。わしかって3回戦までしか、2回戦でしか落ちたことない。R1 どんなネタやっとったお前の。俺あのね、漫才協会漫談みたいな。お前ナイツじゃん、お前な。なんとか師匠があってんな。そう、花さんに怒られないのなんか。大体でもそう背負ってやってましたね。ああ、やっぱ満響のためならいいみたいなこと。やってましたね、最後に。だから、最後に一つニュースがありますんで、明日純子師匠の純子さんが LINE を始めました。で、終わってましたね。なるほどな。やってました、やってました。なるほど。おもろい師匠が。そんなやってましたね。あ、今日 R1 だったの誰撮ったんだろう。へー。マジでわかんない。今年誰出てんの？え、演芸グランドスラムやで、なんかね。黒木さんかかってるか。かかってない。やってないのか。当たり前やろ。今回はね、今回はね。R1 やった後に演芸グランドスラムやってる。わからんけど9時からとかやろ、どうせ。R1 が8時からか。